そうそう、なんかちっちゃすぎる木も。そうっすか。でも小さいからさ。そんなことないか。イトイはこれいいじゃない。いいじゃない。高いっすよ。高いっす。僕の愛情が。愛情料金入ってる。あ、これでも違うみたいだね。イトイが。これイトイガは、うん、あ、そっか、これも結構足元いいんだ ね。もったいないね、これは。これならまだちょうど良さそう。なんかもったいない気がするもんね。これはもう普通の盆栽として育てたいです、うん、これでいくら高いやつ。1000円で売ってんだけど。1000円でいいんだ。2つで1000円だ。つでももったいないんだよな、なんか石につけるのちょっともったいないですね。隠れちゃうもんね、うんうん、そっちならまだ、ね、下が長いくらいの方がな、ね、うん、これは普通に育てる用で買って、うん、ミニ盆栽パーカーね、3円、全部買っちゃうか。全部買いたいですよね、1000円ならね。なんか花咲いてる。あ、いい、あ、いいなし。さしき、イトイガ。どれから取ってる木は適当。イトイガしか刺さない。またこれの追加されるんだよ、これ。いや、これだって1年半ぐらいかかってるんですか。そうなんだ。枯れる可能性もあるからな。ティッシュでもこのくらい踏んでいいかな、うん、ティッシュでいいや、とりあえず。あれもったいないから、とりあえずこれ2つちょうだいよ。でも戦後ぐらいかな、うん、2つで戦後このサイズは受けそうですね。うん、ちょっと、とりあえずこのくらいにして針金かけようかな。これとマクロスこれで針金かけてやればいいかな、せっかくあれですよ、石につけるんだったら、うん、近づけた方がいいです、石に、うん、離した方がいい。これを逆にこっちに持ってきちゃった方がいいかな。そっから加えた方がいい。なるほどね。こっちから行くのかと思ってた、うん、そしたらそこをやっちゃえばいいのか。これでこう、この曲がってるところを見せたい。外して。こっち正面ですか。こっち正面にしようと思ったんだけど、そしたら逆か、これ土持ってこっちに持ってきちゃえばいいか、こう。こっち正面の方がいいですね。こっち、あ、これでこれをもうちょっとこう、なるほど、確かにこっちの方が、で、上曲げる、うん、あ、素敵。ちょっと葉っぱが多いですね、でもね、うん、このサイズいいね。石もいっぱいあるからいくらでもできますね、うん、朝砕いたのよ、これ。あ、そうなんですか。このくらいのやつ。へー、細いとこだから弱々しいですよ。針金かけて苔張ってやれば、じゃあ開けて。水やって放置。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 半乾きになるまで放置。放置。で、どう？このくらいか。動いてる？動いてますよ、なんか。どっちに？少しずつ動いてますよ、これ。こっちに。このくらいかな。この木を入れないんですよね。うん。これまたマチ。え、これまたマチ。またマチ。
寄せるってことですよね。うん、ダメだ、もう一回、もう一回。全然小さすぎるんだよね。どうですか、いらない、下の、うん、下のいらないかな、これ切っちゃおうか。大丈夫です、いいっすか、うん、これ山盛り、この山盛りとりあえずもらっちゃう、うん、この辺もいいみたい。あ、綺麗なのあるじゃないね。これちょっといただいちゃう、このくらいあれば足りるかな、うん、それの構想みたいな。これはこれ一つか。黄金シダ、ワンポイント黄金シダ、うん、のみ。のみ。土入れだこれ。こんなのね、オフィスのデスクとかに置いたら癒されますよ。これ割と簡単にできていいです ね。見応えもあるし、石を見るか苔を見るか、うん、かわいい。こんな感じですか。どうでしょう、2つ目いいですね。なんか石がやっぱでかく見えますもんね、うん、これがあるだけで。実際ちっちゃいですけどね。2つ目、面白い形してんだね、これね。これ、どこから来てんだろう。挿し木の横から出た。そうするとこうか。ああ。これでいっちゃえばいいか。いいですね。先に針金かけたらダメなんですか。先に針金かけた方がいいのかもしれないけど。よく先生はかけちゃってます。まだそこまでさ、ほら構想ができないんだよね。やっててさ、わかるんならいいけど、ついてみないとわからないから。あ、なるほど。細いとかないとやばいか。ああ、その芯の部分動いちゃいそうですもんね。うん、土も入れると。土入れるだけ。次のフェスまでにいっぱい作ったいっぱい、これは浮かんですよ、これいっぱい並んでたら。どうですか、感想。かわいいね。かわいいですよね、これで並ぶとね、うん、これを次のフェスまでに何個作りましょう。何個いきますかね。10個ぐらいは、10個ぐらいは作りたいね。10個、1個いくらぐらいですか。これはまあでもあれですもんね、木がないから。こっちは木が入ってる分ちょっと値段違うでしょうけどね。インテリアとしていいですよね。初心者も手出しやすいし。いいのかな。ありがとうございます。